お待たせいたしました。どうぞ。お待たせいたしました。いつもご視聴いただきありがとうございます。皆さんおはようございます。真夏の食いしん坊ウォーキング野郎です。つかみ1グランプリ、これからはいろいろやってきますよ。真夏は朝からメンバーとラーメン食べ歩き、と思わないでください。なかなかね、仕事終わりに会えないので、今日は久しぶりに朝からラーメン食べ行こうぜみたいな感じ。そして今日お邪魔するのはアナザー東岡山ラーメンストリート、こちらでございます。上原動物病院さんが見えたらスピードをゆっくりして、この信号左折で第二駐車場があります。今回は入り口が開いてればなぁと、まずはお店の前まで行きました。なんとラッキー、1台開いておりました。おかげさまでこういう時には持ってます。前後を確認してバックで綺麗に入れることができました。無事到着。なんと朝ラーメン、早朝6時から営業してるということなんですけど、この日もこの時間にもう満車でございます。オープンして約1週間ぐらいかな。まずは入り口で食券を買います。さあ何にしようかなと、メンバーと別々のにしました。カウンターの隅っこが空いてました。隅っこ暮らしでござる。着席。入り口にはワンタン、チンタン、アンポンタンの人も応援に来てました。そして鬼星さんもお祝い。なんとお揃いの T シャツで名八さん、オープンは万全の体制で臨んでました。牛すって読むのかな。そしてメンバーのチャックドーン、こんな感じ。自分にもトッピングのネギの方が先に届きました。こんな感じ。そして自分のチャックドーン、ギョッテリラーメンプラスネギ、税込み1050円です。ちなみに朝食時間の8時から、今日はラーメンがっつりでございます。そしてスープ、いい感じ。そしてメンバーとファジアのトークを。いやね、休みなんですよ。オリンピックがある。今キャンプやってて、キャンプ終わってちょっと選手に休みなんで、チームやっぱ出てるチームもあるんじゃないかな。サッカー今日もやっとって勝ったから決勝リーグ。始まってサッカーが終わるまでは始まらないんじゃないかな。リーグ一番長い休み、その代わり8月はもう毎週どころか連戦になる。嬉しいです。嬉しい。ただね、負け試合ばっかり言っとるから全然伸びないし今。麺は太麺の縮れ麺です。
やっぱりラーメン2人で食べに来るといろんな話をしながらラーメン食べれるのって楽しいですね。チャーシューがこんな感じ。 M アキさんの好きなレアチャーシューではない方ですね。この日も朝から大盛りにしようか悩んだんですけど、ご覧のように太麺なので食べ応えがありました。十分腹いっぱいになりました。塩ラーメンがあるので朝ラーとしてはそちらがいいのかもしれませんけど、がっつり派の自分としてはこっちの方がうまかったですね。トッピングメニューでチャーシューが2種類あったので、そちらを追加してもよかったかもしれませんね。そのままでもいいんですけど、味変いきます。胡椒まずかけます。そして先ほど言ったブシス、これが気になります。ちょっとだけ入れてみます。こんな感じ。毎回言いますけど、酢を入れる方が結構いるのかな。自分はどちらかっていうとあんまり入れない派だったんですけど、うまい、うまいでござる。やはり真夏はお酢を入れて味変、これもいいかもしれませんね。そしてここからラストスパート、メンバーと話をしながらじゃんじゃん食べてきました。海苔でラーメンを包んでみたりいろんなことしてました。ちなみにチャーシューも2枚入ってますので結構食べ応えありました。そしてラーメン食べ続けていくとどうしても気になるのがポケットハエトラニキの塩ラーメンの味、ちょっといただきました。こんな感じ。塩だなぁと納得しつつも、自分はギョッテリの方がいいのかなやっぱり、ということで食べてみたらとおすすめしてみました。そしてお互いに感想として自分が食べた方が一番うまいと言い張りましたからの完食でございます。いずれにしろまたうまいラーメン屋ができたと二人とも喜んでいます。自転車で来られる方も結構おられるのかな。麺屋ハッチさんでございました。最後までご視聴ありがとうございました。ラーメン不安の方はよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。これからもラーメン食べ行きますよ。それではまた。